アサシャン、イタメシ、アッシーくん。様々な流行語が生まれ、みんなが踊ったバブル時代。ドラマの世界でもトレンディドラマというものが生まれます。そんなトレンディドラマの代表作の一つが、抱きしめたい。この、抱きしめたい。がヒットしたことにより、特に女性中心にドラマブームが起こり、多くのトレンディドラマが作られました。バブルの真っ只中に生まれたドラマ、抱きしめたい。現代では考えられないようなセリフやライフスタイルを見ることができ、キャストも豪華。今見ても楽しめるドラマです。今回は、抱きしめたいに出演した女優、俳優の皆様の現在に迫ってみます。抱きしめたいはどんなドラマ？抱きしめたいは、1988年7月7日から9月22日まで放送されました。浅野ゆう子さんと浅野温子さんのダブル主演で、2人が偶然同じ名字だったためにダブル浅野と名付けられ、話題になります。ドラマの中での主人公たちのライフスタイルやファッションは当時の女性たちの憧れ。浅野ゆう子さん、浅野温子さんの個人的なライフスタイルも雑誌などに取り上げられるほどでした。バブルの香りに満ちた時代背景、仕事、恋愛、友情、すべてに一生懸命、憧れの世界でした。カルロス・トシキ&オメガトライブのアクアマリンのままでいてのメロディーに乗って、あの時代にタイムスリップしてみましょう。出演女優、俳優の現在は？それでは、トレンディドラマの名作、抱きしめたい。出演女優、俳優の皆様の現在を見ていきましょう。浅野温子、池内、朝子。29歳の自立した売れっ子スタイリスト、池内朝子を演じた浅野温子さん。劇中では、家賃25万円のマンションに住み、月額基本料金2万3000円携帯電話をバリバリ使っていましたね。15歳で映画デビュー。1980年代は角川映画に出演。ドラマ「危ないでかパパはニュースキャスター」にも出演しました。抱きしめたい以降も、101回目のプロポーズほか多くのドラマ、映画で活躍しています。2003年から民話、日本の古典を題材とした読み語りの舞台を継続しています。2019年、体調不良のため休養しますが、その後仕事に復帰しました。浅野温子さんの息子、魚住優さんは、現在、NHK のアナウンサーとして活躍中。ニュース番組、情報バラエティ番組を担当しているそうです。NHK 朝一では、お母さんのモノマネで番組を盛り上げてくれました。浅野温子さんは、2020年、ドラマ、悪魔の弁護人、三越バレイジ、食材の聡明局に出演。鬼気迫る、難しい役どころを見事に演じています。2020年には、映画、身を尽くし料理場も公開。この作品では、浅野温子さんは時代劇に挑戦し、ヒロインを応援するお寮役を演じました。今後も、元気な姿を私たちに見せてほしいですね。浅野ゆう子、早川夏子。浅野ゆう子さんの役は早川圭介の妻で、朝子とは幼稚園からの長い付き合いの親友同士の早川夏子。浅野ゆう子さんは歌手としてデビュー。シングル、アルバムを順調にリリース。1980年代に入り、モデル、女優として活躍するようになり、抱きしめたい。では浅野温子さんと共演。ダブル浅野と呼ばれ、圧倒的な人気を得ます。1990年代初頭には、ダブル浅野にあやかったファッションやスタイル抜群の浅野ゆう子さんのようなボディコンファッションも流行りました。交際していた民谷五郎さんの突然の死という不幸に見舞われた浅野ゆう子さん。直後は、落胆のあまり、仕事も手につかなかったようですが、徐々に立ち直っていきました。この不幸な出来事から、人生の一瞬一瞬を大切に生きていかなければならないと思うようになります。浅野ゆう子さんは、2018年に、同年代の一般男性と結婚。お互いに気遣い、寄り添いながら、穏やかに人生を歩んでいるようです。
2021年は舞台「魔界転生」の再演。この出演については役者冥利に尽きるとおっしゃっています。還暦を迎えた浅野ゆう子さんは今も変わらぬ美しさを披露してくれます。岩城浩一、早川圭介。岩城浩一さん演じる早川圭介は夏子の夫、自身の浮気が原因で夫婦の危機に陥っています。デビュー前は舘ひろしさんと共にバイクチームクールスで副団長を務め、矢沢永吉さんが所属したバンドキャロルの親衛隊として有名になります。芸能界に入ってからは音楽活動も始め、多数のシングル、アルバムを発表しました。抱きしめたい以外にも西部警察、北の国からなど多くのドラマ、映画に出演。レーサーとしての活動も有名で、1990年、1991年は全日本 F3000 選手権に参戦しました。その後はチームいわきの選手兼監督としてバイクレースに出場もしています。いわき浩一さんは2014年に芸能人として初めて宇宙旅行に出発すると宣言。しかし宣言後に墜落事故が多発しているため延期となり、2021年現在も実現していません。残念ですが、岩城浩一さんにはいくつになっても挑戦を続ける人であってほしいですね。奥様は結城アンナさん。1975年に結婚ということはもう46年、夫婦仲睦まじく暮らしているようです。夫婦円満の秘訣はお互いを尊重し、一人の時間を大切にすること、そして誕生日を忘れないことだそうです。最新の白髪が似合う男性有名人ランキングでは2位にランクインした岩城浩一さん。奥様によると現在はかつてのやんちゃぶりは影を潜めているようですが、良き家庭人の雰囲気が漂っています。今後もドラマなどでお目にかかりたいですね。本木雅弘、山下純。抱きしめたい。では8歳年上の池内朝子に恋心を寄せる好青年を演じた本木雅弘さん。ファッションも含めて爽やかですね。1981年、2年 B 組センパチ先生でデビューした本木雅弘さんは、3人組アイドル渋垣隊のメンバーで愛称はもっくん。歌い踊ってヒット曲を連発し、他の金トリオに続く3人組のトップアイドルに。渋垣隊解散後は本格的に俳優活動を開始。四股踏んじゃった NHK 大河ドラマ徳川慶喜、代表作送り人などの主演作がヒットしました。またヌード写真集も話題になり、 NHK 紅白歌合戦でのサプライズパフォーマンスが物議を醸したことも。本木雅弘さんは1995年に内田裕也さん、キキキリンさんの長女内田彩子さんと結婚。3人の子を授かります。2012年、長女の留学をきっかけに一家揃ってロンドンへ移住。家族全員で共に暮らすべきだとの考えからだそうです。長男の歌さんはモデルとして活躍中。 CM で父親と共演したこともあり、次男の源人さんとは大の仲良し。長女の内田キャラさんは女優で数本の映画に出演し、現在はイギリスで学業に専念しています。本木雅弘さんは現在も俳優として活躍中。 NHK 大河ドラマ麒麟が来るの斉藤道さん、ハマり役でしたね。開演というほかありません。2021年には BS プレミアムのドラマ流行感冒に主演。今後の活躍も期待できます。石田純一、二宮修司。石田純一さんは抱きしめたい。では朝子に好意を持っている雑誌編集者という役どころでした。当時好きだったブランドはベルサーチ。石田純一さんの出世作といえばやはり抱きしめたい。この作品への出演がきっかけで多くのトレンディドラマに起用され、バブル時代を代表する俳優として大活躍します。
トレンディ俳優の草分け的な存在の石田純一さん。素足に革靴、プロデューサー巻きという一世を風靡した独特なファッションでも知られ、ワイドショーを賑わしている人というイメージがありますね。かつて不倫は文化騒動でバッシングを受けたりもしましたが、これは石田純一さんの発言を載せた記事につけられたスポーツ紙の見出しのせいで、不倫は文化という言葉だけが一人歩きしてしまったようです。2016年には東京都知事選への出馬を表明しますが、結局断念します。3回結婚している石田純一さんですが、娘のすみれさんは女優、歌手として活動中。日本とアメリカでドラマ、バラエティなど幅広く活躍しています。息子の石田一生さんも俳優として一つ屋根の下、未成年などのヒット作で活躍。悪質な誹謗中傷などで苦しんだ時期もありましたが、現在は家族に囲まれ幸せに暮らしているそうです。石田純一さんは2020年緊急事態宣言中の沖縄訪問、深夜の酩酊などでバッシングも受け、仕事にも影響したそうですが、2021年現在本人はとても前向き。妻の東尾理子さんと共に家族や周囲の人たちのためにも頑張ろうという意欲をお持ちです。布施宏、大友銀平。布施宏さんは抱きしめたいでは夏子に好意を持つ大友銀平を好演しました。1984年ドラマ昨日日別でで注目され、北の国からなど倉本聡さんの作品の常連に。また君が嘘をついた他のトレンディドラマでブレイクしました。映画私をスキーに連れてっても大ヒット。伊藤家の食卓も面白かったですね。1992年ドラマで共演した女優の小村ヒロさんと結婚。3児の父となりますが2009年に離婚。そして2012年女優の井上和子さんと再婚します。布施宏さんはお母さんの介護をされているそうです。このあたりの事情は2017年にテレビ番組で告白されています。また自身も番組脊柱管狭窄症と診断されたこともあります。そんな状況で2021年現在あまりテレビで布施宏さんを見かけなくなりましたが、所属するバリキヨの代表取締役を務めるなど芸能活動は続けています。ご自身が出演したい番組をよく選んで無理のない芸能活動をされているのでしょう。またあの笑顔にお目にかかれる日を楽しみにしています。河合美智子、皆川美穂。抱きしめたい。では純のガールフレンド皆川美穂を演じた河合美智子さん。1983年映画ションベンライダーで主役デビュー。劇中での役名河合美智子がそのまま芸名になりました。この映画の主題歌も歌っています。1996年 NHK 連続テレビ小説二人っ子にオーロラテルコ役で出演。これが大当たりし一気に知名度がアップします。劇中で歌った夫婦道も大ヒット。翌年の紅白歌合戦にも出場します。以後オーロラテルコという芸名も合わせて使うようになりました。その後も映画、ドラマ、バラエティと幅広く活動しますが、2016年脳出血のため入院。後遺症のリハビリを続けて翌年退院。闘病生活を支えてくれた俳優の峯村純一さんと結婚しました。なんとも美しい夫婦愛、まさしく夫婦道そのものですね。河合美智子さんは2018年から兵庫県に住んでいます。右半身には麻痺が残っていますが、リハビリを受けつつ俳優業、脳出血をテーマにした講演活動を続けています。今後も夫婦二人三脚で元気に過ごしていただきたいものです。まとめ。トレンディドラマの名作抱きしめたいの出演女優俳優の皆様の現在について紹介させていただきました。今の時代と比較するとバブルの時代は独特な輝きがありました。みんな
仕事に、恋愛に、一生懸命、24時間戦えますか？なんてキャッチフレーズもありましたね。本当にみんな元気でした。そんな時代の夢と一緒に、もう一度抱きしめたい。見てみるのもいいですね。